さあ2日目、今日もクソ暑い。いつもと新規ポイント来ました。ちょっとここでやってみようと思います。よいしょ。ものすごい。よいしょ。いいのかな。こんなところ初めて来たな。夜かな。優勝の雰囲気満載なんですよ。美味しそうだけどな。なんだ。あそこに来てるけどな。大きい。あららら。
らして。痩せてる。もうマジ目の前の虫鬱陶しいな。マジで青すぎでした。